昨年この番組で紹介した社会保険労務士の富所正文さんを覚えているでしょうか。富所さんは元アスリートの顔も持ち、現在70歳とはとても見えない姿勢のいい元気はつらつとしたウォーキングインストラクターでもあります。そこに目をつけた東京プレイヤーセンターは、先週29日富所さんを講師に迎え、良い姿勢作りと正しい歩き方講座を開催しました。富所さんがこういうことをやってらっしゃるっていうのをうすうす前から聞いてたんですけども、最近体力の衰えを感じて、それでやっぱり姿勢と歩き方が大切だという話を富所さんからも聞かされていて、姿勢があまり良くないとも言われるので、この際ちょっと若返りたいなということで富所さんにお願いして、こういう会を開催させていただきました。姿勢や歩き方を学ぶ前に、まず体の歪みをチェックしました。2人1組になり、片方が目をつぶり50回大きく足踏みします。元の位置から前や横に動いてしまうと、体が歪んでいる証拠です。右方向に動いてしまった人は、右側に重心が偏っているため、右肩が下がり左肩が前に出て、歩くとき右足のつま先が外に向きがちです。左に移動する人はその反対、前方に動いた人は重心が前のめりで骨盤が前傾し猫背傾向にあります。このように体に歪みがあると、さまざまな箇所に不調をきたします。ではそれを改善する方法として、右に偏っている人はこのようなストレッチをしながら右側面を伸ばします。逆に左に重心が寄っている人は左側をストレッチ、また骨盤を前後や左右に動かしたり回したりすることで骨盤の歪みを矯正し安定させます。さて、歩くという動作は言うまでもないですが、両足を一歩ずつ前に出して進む単純作業の繰り返しです。その動作のうち片足立ちをする割合は 80% だそうです。ということは、片足でしっかり立てないと歩行に不都合が生じ、つまずいたり転倒したりするのです。片足で長く立てないということは、足を支えているお尻の部分の筋肉、中殿筋が弱くなっています。そのためこのように足を真横に90度上げる運動をして中殿筋を強化しましょう。そしていよいよ正しい姿勢と歩き方です。良い歩き方というのは疲れない歩き方だといいます。それには重心の位置が重要です。どうしても私たちは筋力が衰えていくと重心が下がっていきます。本来私たち人間は股関節から足を振り出していくっていうのが必要なんですね。しかし重心が下がって腰が曲がり膝が曲がっていく、お年寄りの姿勢になっていくと足がスムーズに振り出せなくなってしまいますね。で、重心が下がるとますます足が振り出せないので歩けなくなっていく。歩くことができないと動くことができない。そうするともう寝たきり一直線ということになっていきますね。だからいかに歩いて動いていくってことが私たち大いに大切だなというふうに私は思います。重心を落とさないということ、そのために鍛えていくということですね。まず参加者の皆さんに普通に歩いてもらいました。申し訳ないですが、覇気のないもさもさした感じがしないでもありません。富所さんはウォーキングは単なる移動ではなく運動だと意識した歩き方だと言います。そのために良い姿勢を保つことが大切です。お腹を引き上げ、頭から足まで一本の軸のようにピンと伸ばし、視線は遠くに向けます。骨盤はまっすぐ垂直になるように。この形を作る一番いい方法は足踏みをすることだそうです。足踏みするときに前や後ろに傾きながらすることはないので、骨盤は必ず垂直に立っています。そして最後に、正しい歩き方とは、お腹を引き上げ、みぞおちから足がついて引っ張られているようなイメージでお腹で歩くこと。視線は遠く、腕をしっかり振ります。
腕を振ることにより歩幅が伸びて体も安定します。つま先は進行方向に一本の線を歩くようなイメージでまっすぐ前進です。約2時間たっぷりと正しい姿勢と歩き方を学んだ参加者の皆さん、最初の歩きと打って変わって立派なウォーキングをマスターしました。歩き方っていうのは通常なんか何も考えずに歩いていることが多いんですけど、今日意識して歩くってことを学ばせていただきました。親とかにもちょっと教えたいなっていうふうに感じました。私は特に足を組む癖があって、ちょっとみっともないんですけども、礼拝の時とかもちょっと組んじゃったりするので、なんとかしたいなと思ってて、で今日その骨盤のことも聞いて、なるほどと思って、まず骨盤の歪みを矯正していきたいなと思いました。こちら佐藤さんは、健康でいることが心にも信仰にも大切だと体験したことがあったといいます。もう何年も前に PTSD になっちゃったんですよ。その PTSD の治療にもヨガとか、あとストレッチとか、そういうのがすごく効果があるっていうのを聞いていて、でこうそれこそ体に意識を全然向けてなかったなって。体と心とかってもう本当に別じゃなくて連動していて、すごく大事なんだなっていうことが、なんか信仰とかもこう頭のものにすごくなってた感じがしたんですね。頑張ってとかそういうんじゃなくて、自然に楽に楽しくでもずっと続けるっていうことが、歪みがこう治っていくのかなっていうのはすごく思いました。これには富所さんも同意します。体と心ってのはイコールだと思います。やっぱり私たちの体が生き生きとして健康で元気だ、パワフルだということは、やはり心も健康になっていきますね。逆に心がいつも満たされて豊かである、特に信仰者、しっかりと神様に生かされている喜びを感じながらいると、やっぱり体も生き生きてくるものです。ですので体をしっかりと整えていくというのは、いつも元気でいられる秘訣だというふうに思います。神様から受けた聖霊の宮である私たちの体を健康に保ちながら、生き生きと輝く世の光として姿勢よく歩みたいと思わされました。